あの頃の俺は思いもしなかっただろうな。こんな夢みたいな暮らしをするようになるなんて。無事に生き返ったことだし、念願の農業生活を始めるぞ。この森の中にこんな場所があるなんて、もう許してください。俺と一緒に暮らしてほしい。できればずっと。何なりと私どもをお使いください。どうか見捨てないでください。なんだあれ、ドラゴン。なんとかしてこの場所みんなを守らなくては。大賢者ルールーシー様の出番ね。あなたもここに住まない。あなたも気に入るわよ。優しい場所で、いつまでも。これからはここを胎児の村と呼ぶことになった。異世界のんびり農家